リアのコンパクト簡易ストーブです。セリアにこんな感じで使うことのできるコンパクトストーブがあるということで買ってみました。早速組み立ててみたいと思います。思ったより硬いです。丈夫な感じがします。こうでこうでこう。まあまあ硬いです。できました。結構小さいです。固形燃料が使えるらしいんですけど、ちょうど固形燃料が1個入るぐらいかもしれません。これは固形燃料や枯葉や小枝の薪で火が使えるらしいんですが、このくらいの大きさなので薪はかなり小さくしないといけないかもしれません。それでは今からこのコンパクトストーブを使ってみたいと思います。
げ目がつきました。完成です。いただきます。マスタードと合います。すごくジューシーです。ごちそうさまでした。美味しかったです。黒くなりましたが、まだまだ使えそうです。